実業家の堀江貴文さんと音楽デュオを結成していた、セオセオさんが2022年7月22日、堀江さんとのデュオを解散したことをツイッターで報告した。自身が新型コロナウイルスのワクチンを接種していないことを理由に、堀江さんから絶縁を告げられたという、写真。絶縁前のツーショット。堀江さんも同日の Facebook で、名前は出していないものの、ワクチン未接種のビジネスパートナーについて、打たないって頭アクスに。社会役。当然縁を切った、などと報告していた。反ワクチンの人自主的に静かに私から縁を切ってください。堀江さんとセオセオさんは、2019年より音楽デュオ、ホリエモン&セオを結成、ノーテレフォン、世間体などの楽曲を発表している。セオセオさんは21日、ツイッターで、半年ぶり2回目のコロナ感染。また39度の熱と頭痛でしんどいなぁ、などとして、新型コロナウイルスに感染したことを報告していた。その翌22日、堀江さんは Facebook で以下のように報告した、一緒に仕事してた人が新コロナワクチン打たずに2回もまあまあひどい症状なってるの知って愕然としてる。それでも打たないって頭アクスに、社会役、当然縁を切った、反ワクチンの人自主的に静かに私から縁を切ってください。ストレス溜まるんで、堀江さんは、あとクソみたいな反論する奴は即ブロックする。あと、リアルにも会いたくないのでブロックよろです、と切り捨てた。なおも多くの反応が寄せられ、と、投稿に追記支持論を展開した、追記。反ワクチンの陰謀論は論外だし、予防医療普及協会の理事は無給のボランティアだ。私は公職についているわけでもない。私が付き合う人を選別するのは当然の権利だ。ワクチンの社会的免疫獲得への貢献は明らかなわけで、それを少しでも影響力のある人が否定する発言をするのは嫌なのでブロックする。それだけのことだ。個人の自由だし当然の権利。私と交流したければワクチン打ってこい。ただそれだけのことだ。堀江さんの YouTube チャンネルで公開された楽曲のミュージックビデオは25日までに非公開となっている。